者になるって決まってるんだ。名前を変えればいい。もう遅い。入学試験を受けた。なんだって？合格したよ。月曜に街を出る。それにしてもどうかしてるぞ。ちゃんと調べたんだ。請願をする前に学士号を取れる。向かなかったらいつでも辞められる。そっか、信心深いな。エディ、お前嫌なやつだな。ほんとクールだ。最高だよ。でもお前には国会は頼まない。それは